よいしょ。はい。始まったかな。電池や、始まったよーとは見えない。始まってるねー。はい。じゃあ、すいません。お待たせしました。バニラエレクトでーす。皆さん、こんばんは。こんばんは。はい。今日は、予定いろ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 やってたら間に合わなかったんで、昨日の続き、GTA5 オンラインやります。よろしくお願いします。どうしよう。今だってメンバー集まるまでまた行ってこようかな。おう、リツくんいらっしゃい。しばらくあれなんだ。配信一本で頑張ってくんだ。X 見たんだけど。でもね、ぶっちゃけさ、X で活動してようがないしようが見に来てくれる人は見に来てくれるからさ、あんまりね、深くあっちの活動を考えなくてもいいと私は思うよ。なかなか私も見に行けないけどさ。よいしょ。
ホールムさん、こんばんにろ。帰宅と同時に。やろうかどうしようか迷ったんだけどさ。よいしょ。昨日からミラさんが遊びに来てるからね。今も多分コメントしてないから見てんじゃね。Alright. うわ、遠いなー。はーい、了解持ってるよー。ああ、止まんねえ止まんねえ止まんねえ。よいしょ。配信始まる前までね、ちょっとね、ミラさんとおしゃべりしながら YouTube であれ見てた。久々にマッドタウンとかね。マッドタウン切り抜きを見てました。あれだよね、リツくんの話に戻るけど、やっぱりパソコン復帰できなかったのは一番あれなのかな、ダメージ大きかったのかなって心配をしてたんだよね。
他は人やれんのかな。手開いたらくれるって言ってたけど、いつ手開くのかわかんないけど、まだ声かけてないんだよ。いや、なんだかんだ他のゲームもいろいろやるけどさ、結局はここに戻ってきちゃうよね。確かにね、モンハンも好き。いろ他のゲームも好きなのいっぱいあるんだけど、やっぱり GTA に帰ってきちゃうんだよね。よいしょ。どうだ。あ、こっち行っちゃいけない気がしてきた。そう、一番遠いとこなのはテコタンさんもいらっしゃい。どっから吠えたっけ。何しろれ。なんか横断歩道におっさんが一人棒立ちしてたわ。あ、了解。あ、反対か。そうで、なんか長くなかったここ。
よいしょ。よいしょ、お邪魔しまーす。あ、見えてなかった。ごめん。ドキドキ。いや、やべやべ。やべやべ。やべやべ。逃げろ。カオレンさん来たでしょ。I'm on the clock. What you want? Some wheels? I'll get there as soon as I can.あ、リス君了解了解。もちろん。そしたらね、早速呼ぶから、むしろなんかディスコードでもいいから、リス君、復帰したら連絡ちょうだいよ。だ、そうからさ。無関係な市民が虐殺されたように。誰がそんなひどいことを。一体何バニラがやったんですよ。あ、お前なんか位置あった。あと7。どうだあれか。列車はこれヘシ1だったんだ。青色しれっと買っていく。
ね、少しへしょ入ったと思ったんだけどな。あら、なんのかってこ¿10? Pareces conejo. う、あなるだそい。You've racked up some more ammunition rewards points. ¿Unas cervecitas, unas empanadas esta noche? うん、カズさんできた。 Necesito relajarme. 少々お待ちと待ってよ。だとそうだ。GTA ってやると、なぜかキーボードのレイアウトは、イングリッシュなんだよね。ジャパンモードじゃなくなるのはなんででLet's roll! なんか戻ってきたらなんか殴り合いしてんだけど。えーっと。です、またあそこ行きましょう。カジノボートの。あれ、買ってみよう。準備を。あれモアリさんが聞こえるの、サイレンが聞こえるぞ。なんか大渋滞してるんですけど。ほんとこういうのはイタリアだよね。あ、中指立ってた。 I really don't need this. 私かい。私かい。私かい。 I've played in time for scarier losers than you. ウィンウィン。痛い。すぐ私。Damn. あ、やっば。なんでこんな大渋滞してんのここ。ちょっと手が滑っちゃうよね。しょうがないよね。ああやったやつもあるさ、下手くそだね。なんかちょくちょくさっきからなんか
心の味をワークしてるね。で止まりました。じゃあ行きますね。運転の癖がありすぎますね。動け心の火が邪魔くさ。やっちゃうよー。バイバーイ。ただ私たちをドライブしてるだけなのにひどいな。私たちはね、みんなでドライブしてるだけなのにね。ただゲーセン行きたいだけなんです。変換間違えてるよ。もう修理費請求すると思われさ。置いて。なんかいっぱい灯ってるね。地元はヤンキー並みに灯ってるね、思われた。いやー、こういったらあるしなー。よいしょ。よし、終わり。で、OK でもこう。よいしょ。で、これやんないといけないんだ。こっちをゲーの。ってね、ごめんね。おっぺ。よし。
こいつきっと。うん。ごめん、ちょっとやる前にちょっとお花摘み行ってきていいですか？すいません。急いで今日配信準備したからトイレ行きまなって。ちょっと行ってきます。はい、おいもーっと。ごめんね。だってと。ジョーカーも欲しいな。アーリングマシンあった方が楽。トポも取り行こ Allow me to introduce what criminologists call the Crest Paradox. If you're going to bust into a casino, guns blazing, you're gonna need some pretty serious armor, and in order to get some pretty serious armor, you need to steal from the guys who are already wearing it. Enter our old friends, Merryweather Security. They have what we need in one of their secure bunkers, and there's only one way to get it. Now buckle up. う。はい、もっと。
guards outside. I'd say it was too quiet, but I don't want to tempt fate. Head inside and look for multiple crates. They won't be keeping it all in one place. And be careful. As soon as they know you're there, this place is gonna be a war zone.ね。おう。あ、これ警備通算ですね。いや、後ろいる？何？やっちゃうよー。おいた。みんな。嘘、どこ？突っ込みしてきた。ごめん。あ、そうだ。抜くは抜けてんの？Just to warn you, they're gonna take this personally. Get rid of them, lose them, I don't care. Just don't bring them back here. Sweet Jesus! Fall back! Bolo! I'm reloading!世界に飛びました。了解。あ、そっか、5M じゃないからフラッシュ補填とかもできないしな。オンラインだとどうすればいいんだろう。
今どんな感じなんですか？よいしょ。全く身動き取れない感じ。あ、自滅して了解。ブティコペイ。ボディバッグ。どこはもう詰め。そう、すごいとこいるね。Hello, this is Pegasus Lifestyle Management. How can I help? Thank you, madam. Your spectacular aircraft is now ready for you at our nearest airfield. Oh, được rồi. Deも全然違うところにマークがついてんだけどさ、こっちだと。なんかアーティファクトの方にある。なんかすごいのあるからあれでいこうかな。やっぱタイタンある。タイタンのある。おかしいな。私フロガーをお願いしたんだけどな。